今日はバファローズが勝利した試合となりましたが、今日の試合ハイライトで振り返っていきます。今日のファイターズの先発はポンセでした。3連勝中のポンセ、2回杉本空振りの三振、初回2回と6人パーフェクトのピッチング。そして一方バファローズ先発東も初回2回と6人パーフェクト、両投手の立ち上がりがもう完璧でしたね。はい、両投手ともに、ね、ストレートの力、あと変化球のキレ完璧でしたよね。ただポンセが4回先頭胸にデッドボール、それに加えてワイルドピッチ、その後この中澤にレフトへ先制のタイムリーヒット、少し、ね、4回バランス崩したところを、ね、これオリックス打線が、ね、逃してくれなかったですね。そうですね。そしてここからつながっていきます。なんと頓宮がおそらくこれ自分の判断での送りバントなんですよ ね。 いやね、それを一発で決めた頓宮選手さすがですね。ただこの頓宮の送りバントが後ろにいい影響を与えていきます。ワンアウト二塁三塁でこのファーストへの内野安打、杉本です。何かこの、ね、内野安打からもう完璧にオリックスに、ね、流れが来ましたね。はい、さらには安達のセーフティースクイズ、もう着実に、相手のミスも含めですが、こういう流れをしっかりものにする、そういう得点の重ね方を見せましたバファロー。さらには5回2アウトランナー三塁でこのショートゴロ、深いところ、いやこのプレーですよね。これ七間選手余裕を、ね、少し持ちすぎましたので、やはりここら辺の判断というのは、ね、これからの課題になってくるでしょうね。ショートへのタイムリー内野安打、これで4対0。そして6回にはファイターズ2番手山本がマウンドに上がりました。ワンアウトランナー3塁となって安達、この、ね、大事な試合でこう先ほどのセーフティースクイズという、この大事なところで仕事できる、ね、このベテラン会というのは、ね、頼もしいです ね。山本も久々の失点、7月の30日以来の失点となりました。そして6回の裏ファイターズはパーフェクトの東から8番の古川、いい当たりだったんですけどね。いやこれ思う人の身でしたね。ライトの佐野光大がフェンスにぶつかりながら好プレー、さらには2アウトランナーでした9番の奈良間、難しいボールでした。本当気持ちが出てました。ここでチーム初ヒット、そして続く1番の万波、このタイムリーツーベース、連打で、1点はこう返せましたよね。ここね本当いい雰囲気になったんですけどね、続かなかったですね。そうですね。そして8回には久々の一軍登板、アンダースローサブマリンの鈴木健也、しっかりとゼロで抑えました。ここからどんどんといいピッチング重ねていってほしいですね。そうですね。さあそして9回の表バファローズは2アウトランナー2塁1塁、ファイターズ5番手の石川直也からチャンスを作ると、バッター今日ヒットがなかった森友哉、エスコンフィールドでの強さを見せました。このバッティングどうだったでしょうか。やはりこう、ね、狙ったボールは絶対逃さないっていう、ね、この森選手の集中力と、ね、この技術の高さが光りましたね。森友哉のこのスリーラン、8対1、そして9回にはバファローズ3番手山岡が登場、最後は磯畑サードライナーでスリーアウト、8対1、この2連戦の初戦バファローズがものにしたという試合になりました。正面に回って踏ん張って一塁へ送球しました。さあそれでは東投手のヒーローインタビューです。会場にお集まりのバファローズファンの皆さん、そして中継をお楽しみの全国のプロ野球ファンの皆さん、今日のヒーローはバファローズ東晃平投手です。ナイスピッチングでした。7回2安打フォアボールなしの1失点という内容で今日は見事勝利投手になりました。投球内容いかがですか。そうですね、ストライク先行で勝負できてたので良かったと思います。6回の表
2アウトまでパーフェクト投球となりました。多くのファンの皆さんも大記録期待されていたと思います。本人は意識あったんですか？まあ、少しありましたが、まあ、いつか打たれるだろうなと思いながら投げてました。その後ヒットは許しましたけれども、内野輪が出来上がりました。選手間ではどんな声かけあったんですか？いや、まあ、ナイスピッチと、まあ、ここから もう一回頑張ろうみたいな、そんな掛け声がありました。7回を投げました。そして打線も2桁安打8得点と、いや東さん本当に素晴らしい打線ですね。いかがですか？いつも助けてもらっているので本当に感謝します。これで東投手自身5連勝、そのうち3勝がこのエスコンフィールドということで、どうでしょうか、このエスコンフィールド相性抜群なんじゃないですか？どうなんですかね。でも、まあ、健也さんのリードのおかげも大きいので、まあ、感謝したいですね。リーグ3連覇に向けてこれでマジックが現状1減りまして9となりました。どうでしょう、チームの雰囲気いかがですか？週の初めに、勝てたっていうところが、まあ、すごく嬉しいですし、チームに流れを持っていけたんじゃないかなと思います。これでチームは3連勝ということになりました。明日もここで戦いがあります。チームを代表して明日に向けて一言お願いします。今日はご声援ありがとうございました。また明日、野手の皆さんが打ってくれると思いますし、ピッチャーの幸也さんが抑えてくれると思うので、また大きいご声援よろしくお願いします。素晴らしいピッチングでした。見事今日のヒーローは東晃平投手でした。ありがとうございました。